スピッツっていう犬の名前じゃないですよ。スピッツっていうグループの名前のグループなんですけど、これはですね、去年今マイクをセッティングしてくださってる鈴木さんがロビンソンっていう曲を歌ってくれました。ここのロビコンでの、そのロビンソンの翌年に作られた曲で、チェリーです。チェリーってさくらんぼなんですけど、できた当初はチェリーじゃなくてイチジクとかって言ってて、それは変だねって言ってチェリーで、ついでにスピッツって4人グループなんですけど、チェリーボーイズにちなんだっていうのもなんか入ってるみたいです。じゃあチェリーで、あ、ごめんなさい、スピッツでチェリー間違えちゃったどっちがどっちが分かんなくなっちゃった。ちょっと音の確認しますね。ドラムから入ってギターが入って私が入ります。
どうもありがとうございます。